ちょっと動いていい？あっち大丈夫か？怖いの？ちょっと片付けしてるからここでちょっと待ってて。いちご大丈夫。ごまいるの？ごまこっちいないよ。ごまちゃん寝てるよ、椅子の上。あれこっち来た。あ、上にいる。ごまごま。来れるのこっち？あ、多分来れるよ。届かない。ごま。コーラ1。